はい、ガレージライフの高橋直樹です。この車にスマートフォンフォルダーをつけたいと思います。自分のこだわりでですね、エアコンの吹き出し口にはつけたくないんですよね。結構暑がりなんでね、風を浴びたいっていうのもあって、あまりドリンクホルダーのところにはちょっとつけたくないというのがあるんですよ。ということで、運転席の横のコンソールのところにドリンクホルダーが2個あるので、そこに取り付けたいと思います。今回使用するスマートフォンフォルダーなんですけど、ペルシードの地位対応 QI 充電ですね、自動開閉スマホホルダーということで、ドリンクインタイプのものをつけたいと思います。で、これはどういうものかというとね、これ見ていただければわかるように、この部分がドリンクホルダーのところにつくようになっています。ドリンクホルダーのところに入るものと、あとは、先ほど言ったエアコンの送風口ですね、そこに取り付けるタイプとか、確か3種類ぐらいあるんですね。しかもこれはこのホルダーにやってる間は地位対応ということで、 QI 充電っていうのはこのホルダーに乗せてると勝手に線をつながなくても充電できるということで、で、僕の場合そんなに充電機能っていうのは必要ないだけども、これ自動開閉なんですよ。自動開閉と言いますか、半自動開閉ですかね。ホルダー部分は後で取り付けの際にお見せしますけれども、スマートフォンをここに置くと、これが自動で挟んでくれるっていうタイプです。で、スマートフォンを取り出すときは、ここをタッチすれば開いてくれるっていう、すごい便利なものなんですよね。で、この自動でやるためには、ここに電源を取らなきゃいけないんですよ、今度。ということでね、今回はその電源を取る作業とこれの設置やっていきたいと思いますので、ぜひ最後までご覧ください。で、今回はですね、このコンソール部分のここ2つドリンクホルダーあるんですけど、こっち側に付けたいと思います。電源まず取らなきゃいけないんだけど、QC2.0 以上の電源ということで、ここに1つ、この前の方からですね、ずーっと下の方を電源を這わせて、ここに充電ポートとかつけれるオプション、まあ、これは量販店で売ってるやつなんですけど、まあ、こういうものをつけてるんですよ。ここから電源取るっていうことも考えたんだけど、まあ、これはこれで使いたいなと思ったんです。ほら、常時動くものじゃないですか。これですね。あ、そうだ、イメージ的にはね、これがここに入ってこうつくわけですね。まあ、こんな感じになるわけなんですけど、そこで QC 電源って書いてるんですよね。ここにね、 QC 電源って説明に書いてるんで、 PD 電源っていうのと互換性あるか分かんないんですよね。じゃあだったら QC というものを使おうということで、ちょっと探してですね、これですね、これ見つけました。これ幸いなことに、ここにあるでしょ、アクセサリーソケット、ここにかませれるやつなんですよ。これトヨタ用のやつなんですけど、で、これを、外に出さないで、ね、本当はちょっとここにカチッとはまるようになるんだけど、これはこれで使いたいということで、あくまで電源として取る形で、これは隠しておきたいと思います。コンソールの中に、ね。ということでね、まずこのコンソール部分をね、外さなきゃいけないですね。では作業に移りたいと思います。このアクセサリーソケットに来てるところですよね。この電源にこれをかませるということです。だからこれを外しますよ。この外したところに、この購入したコネクタをかまして、で、これをつけると。この状態で一回試してみようかな。 USB ケーブルが付属で入ってきてるんですね。結構立派なゴムバンドされてます。これは使わないから何かに使いましょう。この USB のに差し込む。これでアクセサリーオン。あれ、どこ行った。 あった。ああ、もう電源なんかついてるね。あ、ってことはもう電源来てるってことですね。今閉じてる状態ですよね、これ。で、ここを押すと、あ、タッチセンサーか。タッチセンサーなんだ。そして、携帯電話を置くと、自動的に反応して、これがホールドされる。おお。さらに、これ、地位充電。ってことでね、スマホにもよるんだけど、地位対応のものだと、ここにもう充電マークついてます。取り外しです。取り外しは、ここを軽くタッチする。はい。これはいいぞ。で、しかも、置くと充電されるってね。
いいよね。ではちょっと一回電源切りましてと。さっきも言ったんだけど、この配線、うわこれね、これ一個もったいないけどね。だから一個のもの探したんですけど、でなんかねこれ性格なんだろうね、嫌なんです。で1個だけのやつ探したんだけど出てこなくて、まあ、2個、まあ、予備としていいかなということで捉えましょう。でこれはもうここに隠しておきます、さっきも言ったようにね。で隠して下から出さなきゃいけないな。だってこっからですね、配線の逃がし穴開けたくもないから、ここから線を出すという形でやっていきましょう。じゃあ1回、うわ、あれ、ああそうか、これキャパシタ入ってんのか。だから電源が、要はキャパシタっていうのはさっき電源入れたじゃないですか。電源入れて、その電圧を、電気を一時的にここに溜め込んでるんです。だからアクセサリー電源オンにしなくても、例えばね、今ほらこういう風に余ってるここにある電気を使ってですね、ホールド、そしてホールド解除ができるということになってます。ちゃんと説明書読んでなかったな。こっちからこの隙間を通して、はい、これでいいでしょう。無駄な長さでは配線余らしたくないんでね、ちょっとだけ仮組みしましょうか。これをつけてみましょう。でこれ仮に軽くロックさせて外して、こっちに通しておいて、ちょっと仮組みです。ちょっと余裕を持たせて、しょうがないんですけど、なんか配線見えてるのあんまり好きじゃないんですよね、うん、でもしょうがない、こういう方法しかない。一番こう下にした時に余裕がある配線長さにしなきゃいけないから、これがベストですね。まあこんな下にすることはないんだろうけど、これで配線が引っ張られてどうしようもなくなるってことよりはこれぐらいですね。あとはここロックしていけばいいの。はい、ではこれをしっかりと今度は固定していきますね。ここあるでしょ、1、2、3、この3つがこれをこう回転させることによってこう出てくるんですよ。もう一回引っ込めますけど、これをドリンクホルダーのところに入れてびっしり固定しましょうってことなんです。ここを避けたとこですね、ここを避けて、あ、ここどうなるんだろう、ちょっと気が利いた機能なんですよね。これ押すと引っ込んで、ここにマグカップの取っ手あるじゃないですか、取っ手が引っかからないようになってるんですけど、ここも引っかからないようにうまく設置しましょう。とだから角度的には、まあ、角度はねここは自由になるから、ここを避けるとすればある程度出してみないと分かんないな。じゃあちょっとやりづらい、これ一回取る、ここで締めていくと、でこれは効くのかな、あこれは全然いい、ここです、ここでびっしりと固定して動かなくして、そしてこれを取り付けると、横もしっかりとロックできるからね、この根元好きな角度にできる、こうかな。ちょっともう一回電源オンにして乗せてみようか。あ、そうそう、ここもこれが限界か、これで乗せますと。でホールド C の充電の場合って、そのなるべく正確な位置のところに置かないと充電できなかったりする場合があるんですよね。ただそれをこっちのホルダーがですねちゃんと検知してくれるっていう機能があるらしいですよ。偉いよね。携帯電話のちょうど上のところにセンサーがあるんで、ボタンじゃないからね、しかもタッチセンサーだから軽く触れるだけですよね。ほらここにあるから、置けばホールドされて、で外すときは後ろピッ、これだけ、うん、いいね。あと一つデメリットとしてはこの配線だよね。うん、いや、あのこの配線なくてここに電池を入れて電池で作動するってやつもあるんですよ、このシリーズね。ただそれだと本来でしたら
ここですね、電源をまた一つこっちに挿してとか充電するって形なんだけど、これはもう置いた瞬間から充電が始まりますからね。まあ、そこがいいよね。邪魔にならないよね。ちょっと椅子スライドしてみようか。あ、大丈夫、全然大丈夫、設置完了いたしました。はい、ということでご覧いただきました。充電をアクセサリーソケットから取ってうまくつけることができました。で、これ先ほども言いましたけど、もしね、これ皆さんやる際にはですね、ちょっと気をつけていただきたいのが、電源の規格なんですね。実際書いてますけれども、高速充電対応の場合はですね、 QC2.0 以上の USB 電源と書いてるんですよ。で、通常電源は普通の 5V の 2.A 以上の USB 電源なので、 QC と PD ってあるんですね。 PD 電源ってあるんですけど、まあ、PD と QC やってることは同じなんですけど、それに互換性があるかないかって違ってきますので、ちょっとそこら辺まで詳しくわからないんですけど、ただこの QC 電源対応っていう電源から直接取るっていうタイプがね、あまりいないんですよ。今回探してああいう風につけましたけど、シガーソケットの差し込むとこあるじゃないですか。あそこに差し込むタイプですと、その QC っていうのがあるんです。ただああいう風に隠してやるとすれば、なかなかね、ちょっと種類が限られてきますので、もしいられる方がいればですね、自己責任にて確認の上作業していただければなと思います。今日も最後までご視聴いただきましてありがとうございます。グッドボタン、チャンネル登録をしていただきまして、一緒にガレージライフを楽しみましょう。それでは。